はい、抹着しました。ホテルニューオートロの縄張りバトルです。でですね、ついに武吉セレクションの配信日が4月2日火曜日ということで、追加されます。やっとだよね。うん。ずっとさ、今まで追加されてこなかったこの武吉セレクション、いつ出るんだって自分でも思ってたんですけど、ようやく出ました。ということでですね、まあ、いろんな武器のサブとスペシャルが判明しました。で、これはね、画像を載せておくので、皆さん、ゆっくり見てください。はい。うれや。当たんねえか、これ。あー、後ろにやられちゃった。なにこれ、クラッシュブラスターね。はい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 。クラッシュブラスターはさ、武器セレクション出てなかったよね。そういえば。今回ね、武器セレクションで追加される武器は、スプラ1の時に、武器セレクションとして、なんか武器セレクション言いすぎてさ、噛みそういつか。で、この武吉セレクションが、あー逃がしちゃった。武吉セレクションが、出てたんですよ、1の頃に。同じようなのが。まあ、それが、まあ、2で出ると。別注シリーズで出てない武吉セレクションが出るということで、判明しました。はい。ハンコ強。当てる。当てないか。ちょっとダイナモはキツキツなので、逃げましょう。ナイス生ってさ、いつ撃つんだ、相手。これ、俺んとこ撃ってこないか。あ、オッケーオッケー。俺んとこには来なかったか。うわ、うわー、やられちゃった。あとですね、武器セレクションとは別に、スパッタリークリアと、キャンピングシェルター、カモ。ごめん、カーモだ。カモは違う。カモは、鳥になっちゃうわ。カーモっていうね、新しいのがね、出てくる。いたのか。このキャンピングシェルターなんですけど、なんかついてる。カーモってどういう意味かわかんないんですけど、なんだろう。網みたいな。キャンピングシェルターに網みたいのがね、ついてるんですよ。これがね、まあ僕的にはちょっと可愛らしくて、おすすめです。見た目の重視で、おすすめになってます。やばい。死にすぎた。この試合めっちゃ死んでる。塗らなきゃいけない武器なのに。結構死んじゃった。あ、味方戦ってらっしゃる。オッケー。よかったな。やっと出たよ。武器セレクション。待ってたんだよ、武器セレクション。ほんと、ずっと待ってたんだよ、武器セレクション。名前が長いんだよな。おいしい、おいしく。これも倒せる。俺ならば倒せる。反則技。うりゃで、これさっき倒した、復帰に。ここら辺じゃね？うわ、当たった、当たった、当たった、強い、強い。これは強い。あと塗って勝ちかな。相手ピンチついてるんで。死なずに塗れたら勝ちですかね。オッケー。まあそういうことなので、武器セレクションがやっと出ます。ちょっとね、強い武器もあるんですけど、これはまた紹介、違う動画でしていけたらいいなって思います。はい、ご視聴ありがとうございました。俺が一番塗ってないんだな、この試合。